回戦 C グループは7フレを終え大中がトップ。それを僅差で三上小林芳美が追う展開で第8フレーム持ってこれるか、どうだ、来た、いやーもうビーアクション本当に、あー倒れたという感じでしたね。これ大きいですよ。そうですね、次に生かしてほしいですね。さあストライクで相手にプレッシャーをかけます。ボノコメシ続きたいでしょうね三上に。どうかと揺れているが倒れない。今日何か象徴しているような感じもありますが、さあそして大中ストライクは途切れましたが、ここでまた持ってこれるか。この左側なんか掴んだような感じがありますね。そうですね、さあ三上に続いて大中もストライク。小林はここはもうただそこまで離されていないですからね。そうですね、なんとか我慢してというところですね、はい、大中も三上も先ほどのストライクは最後の10フレームで投げるところでしたから、なるほど、はい、気分よく来てると思うんですね。ですからここで続けることがもっと大事になるというところですよね、はい、まずは追いかける立場の三上続けたいですよね。はい、その大事な第9フレーム、さあどうか、ミニアクションにつながったと、はい、超薄めストライクでしたね、はい、さあダブルが来ました。さあそれを見た小林芳美、是外でもストライクが欲しい。それどこ、ここはやはり今日なかなか倒れてくれない。ストライクここまで一つですからね、苦しんでいます。自分の中ではちょっと整理ついてないですね小林芳美、はい、さあそして大中ストライク来るか、大中もダブル、今日一番いいストライクですね。小林もスペアですが、どうやら2人に絞られたと言ってもいいですかね。まだ何かあるか分かりませんよ。そうですね、まだ早いですね、はい、スプリットが出るとか、確かにそうですね、いう部分も出てきますのでね、はい、小林芳美にもまだワンチャンスあります、はい、ということで最終テンフレに入ります。ダブルの三上彩菜、 B リーグ初勝利に向けてどうか、来たー、パーキー、いやーここはね決めてきましたね。先に投げてるわけですからね、はい、後で投げるのは大中ですので、うん、当然こうやってストライクで攻撃的にいかなきゃいけないですね、うん、小林芳美は続けるしかない。ストライク来るか、うわ、本人の表情が何かこう物語っていますね。そうですね、スペアストライクでも181止まりですので、ちょっと万事休すのところに来てきましたね。さあ三上もう一個、2個目来るか、おっとテンピング残る。さあ大中をこれをどう感じ取るかですね、はい、小林は我慢しました。三上これで倒すとまた207という数字になりますね。さあどうか、取った方がいいですからね。取った207。そして小林、今日は本当に苦しみました。最後はストライク、なんという皮肉なです、ね、はい、ストライクになりましたっていう形ですね。これで小林芳美は181でフィニッシュとなりました。さあお腹持ってこないとなると厳しい展開になってきますよ。なるほど、さあどうか、来た、素晴らしい、いやー何かこう精神的な強さを増したような、これ大中の今のショットでしたね、はい、さあストライクが来たということは次どうでしょう、
ストライクが来ればもう勝利、もちろんそうですというところですかね。5本スプリット6本スプリットになりますと207に近づいてきちゃいますからね、はい、気をつけてもらいたいですよね、はい、さあウィニングショットとなるか。さあちょっと外に出したが戻ってきた、よかったですね。一瞬ちょっと出しすぎたかという印象もありましたが、はい、この時点で209点になってますよね、はい、ということはもう勝利ということになりましたね、はい、そしてワイルドカードは207が3人並ぶという、全員207点で並んでいるというところですね。いやグレームカウントバック方式になりますが、いやどうなるんだろうという今後の戦いでもあります。さあ大中勝利を決めました。あとはここしっかりと取っていい形で終えたいところです。うん、最後スペアで決めましたということで210、1回戦 C グループは大中すみれが勝ち上がりです。大中が5大会ぶりに準決勝進出、スコア207の三上がワイルドカード候補となった。この結果大中が今シリーズ初ポイントを獲得、小林芳美は0ポイントのまま次回出場停止となった。練習ではその投げてたラインがうまくいい感じだったので、ちょっとボール変えて投げて B プラン C プランぐらいこうやって考えてたんですけど、いざ始まったら自分が変わったレーンが変わったみたいな感じになっちゃって、なんか全然わけわかんなくなっちゃったので、はい、まあ、でも多分ラインを変えた方が良かったなと今思ってます。前回大会よりも後半しっかりアジャストできましたし、ラッキーも持ってこれたので、そこは少し成長練習の成果かなと思います。ただあの1個スペアミスってしまったので、そこはまた改めてスペア練習しっかりとしなければいけないなと思います。ちょっと接戦だなと思って点振りの1投目でさすがにちょっと緊張がやっぱり勝っちゃってすごい外ミスしちゃって、でも戻ってきてくれたんでよかったんですけど、最後の投球は緊張しました。